京都。かつては首都でもあり、数多くの歴史ある仏教寺院庭園で知られています。今回は、梅雨の時期に一層際立つ京都の魅力を見ていきましょう。タイトルにある通り、計画の半分以上が破綻した動画でありますので、反面教師程度としてご覧ください。なんで今年こんな梅雨早いねん。ここ数年遅いイメージがあったので、瀬戸内海ツーリングを5月下旬に考えてたのですが流れましたね。例年より20日以上早いです。しゃあないし苦肉の策や。梅雨といえばアジサイとホタル。今日は京都を取りに行くで。たまたま晴れでしたが、雨降る想定で今回は電車移動です。大阪から約1時間ちょっとで三室戸駅に到着です。宇治駅の隣ですが、さすがに電車からすぐ茶畑ということはありませんね。宇治駅でもそんなないからな。あ、そうなんですか。宇治抹茶の宇治と宇治市はまた違いますからね。宇治市にも茶畑は一応ありますが、隣町の方が多かったりします。けどお寺に行くまでの道がもう綺麗やな。これもうすでに境内の一部とかで、みんな親戚とかじゃないんですか。一般トークです。三室戸寺は770年に公認天皇が頼んで僧が建てました。近年整備された庭園の花と紅葉で有名なようです。確かに庭園は有名ですが、宗教的な部分はなんていうか、あんまり触れられてない感じはありましたね。説明しても私らみたいな一般人は期間からとかありそう。そんなもんですよね。あとこちらはハスです。ハスは7月なのでまだまだですね。はい。アジサイ園は6月からで見れませんでした。そもそも空いてなかったらどうしようもないわ。一応帰り道にあったのですが、もう一つというところですね。満開やったらどんだけ綺麗かが悔やまれるわ。1時間ほどで河原町に着きました。もう12時やし、ここでお昼ご飯食べるか。そういえば他府県の人は鴨川か河原町どっちの方が有名なんですかね。やっぱ鴨川ちゃう。鴨川は京都駅にもあるしな。老舗のうなぎ屋京極金代です。名物金糸丼お待ち。うまい。卵焼きの中にうなぎが入ってるわ。出汁が効いた方ふわ卵に香ばしくも優しい味のうなぎが卵をかき消さずに上乗せされます。やるやん。デザートには濃茶モンブラン。なんじゃこりゃ。抹茶特有のわずかな苦味や粉感を楽しめつつ、中のクリームとケーキの甘みがうまく整えてくれるわ。環境破壊は気持ちいいぞい。それもう一発。あれこれ時間間に合わなくね。瑠璃公園に無理です。さらに30分待ってバスが到着しました。仕方ない、今回は3000円で終わるか。都市の人間はバス慣れしてないもんで。出町柳駅から京都バス17系で30分ほどです。けど眺めが綺麗ですよ。大原に着きました。思ったよりバス停とか綺麗ですね。京都の戦火や戦争からの脱出ルート、中世の頃から出家、隠遁の場所として知られてました。今でいう I ターン現象が昔からあったんですね。都会に疲れて隠居しようって考える人がおんのはいつも同じか。確かにインターライフを過ごすには良さそうです。3000いいねつきました。お堂の撮影はできんけど庭ならいいみたいやな。広い畳の和室に縁側があってとても安らぎます。天台宗のお寺として1200年近い歴史があります。このお寺には薬師如来も不動明王も観音様もいるけど、一体どんな関係なんですかね。全部仏像の一種ですが簡単に言うと、如来観音明王の順で偉いです。如来は悟りを開いた仏。観音は如来を目指して修行中の仏。明王は力で構成させる仏です。明王はなんとなくそんなイメージあったけど、観光としては境内に2本の川が通っているので、苔と紅葉の他に滝も楽しむことができます。てかめちゃくちゃ広いよな。その上、もともと山にあるからか、太陽が明るすぎず深い緑の色がまた綺麗です。確かに緑が青っぽくないか。カメラの色調の関係もあるでしょうが、本当に森の奥深くに来たような感じがします。そういえば一眼レフデビューしたもんな。とにかく綺麗なのはわかります。プロの写真とかあんまり見たことないので、構図がどうとかは分かっていません。まあそこら辺はおいおい勉強していったらええんちゃう。で、なんやねんこの人形。わらべ地蔵というものらしいですが、わらべが何を表すかはわかりません。一眼でこんな映像も撮ってみました。やるやん。また撮影しながら回ったら17時になったな。この調子だと
どっちにしろ瑠璃公院は間に合わなかった気がしますね。というわけであとはホタルを見るだけや。けど、暗くなるまでまだ2時間以上あるけど。まあ幸い広いコンビニあるし、そこで時間潰すか。いい感じに暗くなりました。やっぱここまで来ると結構寒いな。よく見れるという池にいざ出発です。参加者は誰一人来ませんでした。誰一人来ることなかったです。で、これからどうしましょう。終わり。